だよね。てますよこの人。はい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 、じゃあ君ジャン君の歯磨きをご紹介します。病院でもらっているものじゃなくて市販のものです。これはネコロケアではなくネコ口ケアって読むのかな、病口ケアは硬いもんね、というものです。ジャン君はある日から、膝の上の抱っこというかあぐらの上に乗っかるスタイルですけどを、許してくれてからは口の中に手を入れても大丈夫になりました。これはまあ何かの流れがあったっていうことではなくて、やったらできちゃったっていう感じですが、おかげで口の中はこれで綺麗です。今度はこれを要求。はい、はい、おいで、はい、で、ここです。あ、またコメントで、このブラシですね、このブラシについての質問がありましたが、実はこれは市販されていないものです。どういうのかっていうと、猫の気持ちの、付録で、これ何年前ぐらいかなもう 4,5 年か、もっと前かに、もらったのがこれでした。でこれがもう大人気でですね、というか、まあ、ジャン君のお気に入りでずっと使っていたところボロボロになってしまって、もうなんか機能が低下していたところ、ちょうど持っている方が、ネットでいらしてですね送ってくれました。はい、これはジャン君がありがとうと言っています。で今は新品というか綺麗なやつはブラシ用、これは、ジャン君がブラシをしながらカミカミするのが好きなのでカミカミ用になっています。ということで、欲しいと思われている方もいらっしゃるようなのですが、ちょっと、ご期待に添えなくてすいません。これも、今ではないので、猫の気持ち
の雑誌社の方にお問い合わせいただくしかもないんじゃないでしょうか。はい、はい、大事に使おうね。